株式会社カラフルコネクトタック TV。 はい、どうも皆さんこんにちは。お久しぶりです。なんで僕がこの動画に出てるんだと思うかもしれないですけど、あいつがですね、まだ首の方やってるから代わりに出てくれって言われてきたんですけど、お金も取らないでボランティア感覚でやってくれみたいなこと言われたんで、あいつふざけてるなと思って、その話はいいでしょう。でですね、皆様ですね、この動画はですね、皆様のやる気をなくすために作りました、僕が。はい、あいつざまみろですね。というわけで、皆様にご説明したいんですけど、皆様に一つお伺いしたいことがあります。はい。皆様はベッカムっていうサッカー選手覚えてます？はい。もう現役は引退されてる方なんですけど、ベッカム。2013年にベッカムの年収が発表されましたね。それ結構ツイッターでも話題になったんですけど、2013年時点でのベッカム選手の年収発表したいと思います。こちら、ドーン !41 億円。これ年収ですよ。これバカげてますよね。これ高なくて13回かな ?14 回ぐらい合ってないところでこの額に達しません。はい。で、これがベッカムの年収だったんですね。で、2013年時点のこれだったんですけど、2015年、その翌年、そして2016年にまた発表されました。2015年時点では86億円。そしてまた発表されて、その額に僕驚愕したんで紹介させていただこうと思います。はい。はい、では2015年、16年のですね、ベッカム選手の新しい公表された年収、こちら、ドン、91億円。どうなってんだよ、ダブルスコアじゃねえかよ、お前。41億円からなんと2年経っただけでね、91億円ですよ、年収。これバカげてますよね。これ、障害年収が3億円と言われてる日本人男性、それ考えてください。その何倍ですか？これ30倍近くですよ。30倍近くのスコアを記録してるんですね、ベッカム選手。で、これをですね、なんと僕、月給に変えてみました。月収にしたらいくらになるのか。はい、こちら、ドン、7.5 億円。笑わせてくれますよね。月収ですよ。月収が 7.5 億円です。これ僕の月収とか皆さんの月収が例えば25万とか20万という方とかまちまち言うと思うんですけど、僕らが何十人束になっても勝てません。月収の 7.5 が。ってことはですよ、僕ら毎月ですよ。毎月宝くじを2回当ててやっとこの額になりますよね。ふざけてますよね。じゃあ日給はいくらなのか。こちら、ドン、日給2500万円。バカじゃないの、車買えますよ、これ。1日働いてたけどあの人車買えるんですよ、2500万円って。ミニスクだってですよ。ミニスクだっての一等賞でこれだけですよ。あの人1日に2500万円稼いでます。はい、どう思いますこれ。皆さん8000とかですよ、日給。8000、9000とかで働いてる日本人男性に比べて、あいつは1日で2500万円も稼いでるっていう衝撃の事実が発表しました。じゃああの人、1時間でどれぐらい稼いでるのか。こちら、ドン。約105万円。いや、バカにしてるんですよ。これ1時間ですよ、皆さん。よく考えてください。1時間ですよ。1時間の時給が、なんとあの人105万円なんですね。バカじゃないの。105万円って100万超えちゃってますよ。これでもなかなかいい自動車が買えます。あの人2時間くらい働けば、僕の乗ってる車の何十倍もいい車が乗れるんですよ。これベッカムですよ。同じ人間とは思いませんね。じゃあこれをですよ、紛糾に直してみました。こちら、ドン。ベッカムの紛糾17,500円。やっと現実的な数字になりましたね。やっと皆さんが聞き覚えあって手元にしたことがあるであろう数字になりました。なんとですね、こちらがですよ、紛糾ですよ。1分です。あの人、1分間で僕らがカップラーメン、3分のカップヌードル食べようとしてる待ち時間の麺をほぐしてる時間にもなんと17,500円ほど稼いでます。ゲームソフトが4本買えるの、バカ野郎。じゃあこれをですよ、秒給に直してみました。こちら、ドン、1秒につき約290円。たった290円。これはと思ったでしょ。でも皆さん考えてください。この動画今何分ぐらい進んでますか？おそらく2分ぐらい進んでると思うんですけど、それでも290円。1秒につき僕が無駄に喋ってホワイトボードを上げる、さらにそのことを今、回答してる1秒の間にもあいつは290円稼いでます。これはですね、約ですね、3秒です。日本の実験の3秒ぐらいですよ。僕らの1時間って、ベッカムさんの3秒なんです。これバカげてます。これやる気全く出てきません。これもうこんなもん。これどうなってんですか？ 1 秒に290円って。だからもうこれ喋って、僕が行きますよ。ちょっと皆さん行きますよ。お時間お返しします。ピタッ。今5秒経ちましたよね。ってことはベッカムさんですよ。この時間でも1500円ぐらいでも稼いだってことですよ。これ笑ってくれるよね。この動画を通ってですよ、僕が何が言いたかったかってことは、皆さん今思いましたよね。絶対無理だ、こんな額って。月収91億円、1秒間290円稼ぐ男、そんなやつ無理だと思いましたよね。よく考えてください。同じ人間なんですよ。はい。あの人は特別神の子から生まれたわけでもなくて、川から広がってきたわけでもない、地球外生命体でもない。そう、同じ女性のお腹から生まれてきた一人の人間なんです。確かに僕は日本人で、彼は全く違います。人種は違いと同じ人間なんです。はい。だから可能だってことなんですよ。タイムイズマネー、皆さん聞いたことありますよね。時は金なり。なんで皆様が無駄にした時間、寝ようとしてた時間、昼寝した時間、必要なかった時間、その時間をですね、全て努力に回す。
それを続けて継続していければベッカムさんみたいに91億円の男になれると僕は信じてます。なんで僕は必ず年収100億円目指したいと思います。即100億円稼いで1秒間にこいつ500円ぐらい稼いでるぞって、次は僕みたいなやつから僕が紹介されてるのがあると思います。というわけでですね、あいつが首をやってるので代わりに、はい、この僕誠くんが出てきました。僕の名前もちなみに誠くんって言います。これからもたびたびあいつが動画投稿できない時は僕が出てくると思うんでよろしくお願いします。はい、以上です。この動画ベッカムにリツイートされないからチャンネル登録は概要欄から関連動画